さてさて、梅雨入り、梅雨に入りました。九州地方も梅雨入り。さあ、ジャイアントベイトでアフター回復の魚取りたいけど、どうでしょうか。まずはハイアピールのフラッシュゴースト256、これでいってみようか。
今ね、上がってきたね。上がってきたね、今。あああ、今食うの見えた。入ってきたか。今見えたね。さあここはどうなんでやってみようかな。バルビューターでやってみようか。バルビューターチェリーリグでやってみようか。
よし食った。よし食ったよ。よっしゃー。よっしゃー。ごめんなさいごめんなさいごめんなさいよ。おお、ちょっと待ってちょっと待って。食ったー、よかった。食いましたよ。バルーターのチェリー流でスーッと走ったね今。